はみんなに薬を作ってきたのだ。カラネには胸が大きくなる薬なのだ。どういう意味よ。いらないのだ。それじゃあひねくれ者じゃなくなる薬だから、どういう意味よ。少しは女の子らしくなる薬。なんなのよそれ。どこ情報よ。一体どこでリサーチしてきたのよ。レンタロウから聞いたのだ。最悪最悪最悪。そんな風に思ってたのね。このクソレンタロウ、もう大嫌い。違うのだ。レンタロウにはカラネはスラッとハサミでスタイルがいいとか、素直じゃないところがすごく可愛いとかって聞いてて。ごめんね、嘘だからね。大嫌いなんて本当は全然思ってないからね。